ウイニングイレブンファンの皆さん、こんにちは。本日の実況は私、真鍋優です。ジュビロ対アントラーズ、まもなく始まります。晴れ渡る青空と芝生のグリーンが鮮やかなコントラストを描き出しております。8勝2敗1位、相変わらず素晴らしい内容で勝ち進んでいるジュビロ磐田、ピッチに入ってきました。ホームのジュビロ磐田スターティングイレブンはゴールキーパーの大神、ディフェンダーは山西、鈴木、田中、ミッドフィルダーの群馬、服部、奥、七海、藤田、フォワードは中山、高原。続きましてアウェーの鹿島アントラーズスターティングイレブンをご紹介します。ゴールキーパーは高桑、ディフェンダーの奥野、秋田、相馬、奈良橋、ミッドフィルダーは本田、ジョルジーニョ、ビスマルク、増田、フォワードの柳沢、鈴木。以上が両チームスターティングイレブンです。 J リーグの試合を楽しんでいただきましょう。キックオフのホイッスルが鳴りました。前半45分始まりました。パスをつないでいきます。速いパス回し、後ろに戻して、ヘッドでクリア。細かくつなぎます。短いボール、速攻でしょうか。ゆっくりとパスを回します。完全に後ろからです。これは危ない。おっと、レッドカードだ。これは厳しい。ジュビロ磐田、一人少ない状態での戦いになります。鹿島アントラーズ、これは大事に攻めたい。直接狙っていくのか。さあ、鹿島アントラーズゴールラインを割りました。ゴールキックです。短いボール、ファールです。ジュビロ磐田、得点の糸口にしたい。小さく出した。細かくつないで、そしてシュート、ゴール、ゴール、素晴らしい。芸術的です。これぞプロのテクニックです。サポーターも盛り上がってきました。リプレイです。こんな素晴らしいシュートがかつてあったでしょうか。中山、いい時間に得点を挙げました。パスをつないでいきます。速いパス回し、守りが甘い。大きくクリア。守備には定評があります。細かくつなぎます。ドリブル、当たりが弱い。おっと、逆襲です。速攻速攻速攻、大きくクリア。ナイスディフェンス。ヘッドで流す、後ろへ、追いに行った。積極的なディフェンス、クリア。ここは回り込んでいます。短いボール、一旦戻します。執念を見せます。ゆっくりとパスを回します。後ろに戻します。ここでボールを奪った。細かくつないで、狙った。ゴールラインを割りました。ゴールキック、流す、
が欲しい。おっ、ゴールラインを割りました。さあゴールキックです。ヘッドで流す。大きくクリア。どうにも攻めきれません。そしてここで前半終了の合図。鹿島アントラーズ追いつくことができるでしょうか。キックオフのホイッスルが鳴りました。後半45分始まりました。鹿島アントラーズもう少し守備を固めていかないと辛い展開になりそうだ。鹿島アントラーズ集中力が切れかかっているようです。大きくクリア。攻めきれませんでした。5分経過。パスをつないでいきます。今度は長いボール奪った。タッチを割りました。さあスローインです。そろそろ10分です。強引に切れ込む。ゴール、ゴール、ドンピシャです。よく入りました。目の覚めるようなシュート。ジュビロ磐田ダメ押しのゴール。プレーが出ました。では見てみましょう。速いパス回し、細かくつなぎます。クリア。フィニッシュの形まで持っていけない。一旦下げます。フリーキックです。慎重にボールを置きました。ヘッドで流す。20分経過しました。ジュビロ磐田オーバーラップが今一つです。短いボールドリブル。ホイッスルがありました。おっとイエローカードが出されました。ファウルにはなりましたがここは止めるしかなかったでしょう。ジュビロ磐田得点の糸口にしたい。ヘッドで流す。スルー。当たりが弱い。シュートだ。ゴール、ゴール、芸術的です。素晴らしい。これぞプロのテクニックです。ジュビロ磐田3点。ジュビロ相手チームのディフェンダーの壁は厚い。リプレイで出ています。ナナミナイスなシュートでした。ゆっくりとパスを回します。強引に切れ込む。大きく上げた。高さがあります。狙った。キーパークリア。ナイスディフェンス。ここからが見ものです。中に入れた。クリア。ここは回り込んでいます。ヘッドで流す。細かくつないで。そしてます。残り5分。さあ時間もなくなってきました。おー、ゴールラインを割りました。ゴールキック。鹿島アントラーズ選手交代があるようです。本山アップしています。誰と変わるんでしょうか。ヘッドで流す。速いパス回し。もう時間がないぞ。手元の時計ではもうロスタイムです。細かくつなぎます。短いボール。積極的なディフェンス。クリア。どうにも攻めきれません。今レフリーのホイッスル。
やー、素晴らしい試合内容でした。皆さんはどう思われましたでしょうか。もうお別れの時間が近づいてきました。また皆さんとお会いできることを楽しみにしています。今日の感動の余韻に浸りながらお別れさせていただきます。実況は私、真鍋優でお送りいたしました。